たいならば、こんな風にして部品をずっと部品でこのタイプね、長いの長いですそれの中にちょっと字を、まあ、ちょっとほら、ないから足が合わないんだ何がだから外とちょっとだけ動画を下げるあんまりたくさんやると思うんですよでちょっとこう合わせてみよう怪我しません。なんでかな。うん。そう、丸い場所、ツルツルの場所を持ってるからおじさん手怪我しません。でもこうやってとんがったところを触るとちょっと怖い気がしますね。手怪我しちゃうかな。血出ちゃう。じゃあ皆さんに質問です。このとんがったところで、はい、折り紙が切れると思いますか？折り紙が切れると思う人？みんな切れる。じゃあね、これ皆さん気をつけてこの破片を触っていただいて、で、机の上に戻ったら折り紙が切れるかどうかみんな確認してください。いいですか？で、このお茶碗の割れた破片どのくらい、どこが危ないのか確認して、確認したら今度はみんなこれをパズルにして組み立てるんです。
あっちのお姉さんがね手伝ってくれますんで、ちょっと皆さんパズルにして組み立ててみてください。はい、はい、じゃあこれね気をつけて机まで運んでくださいね。はい、じゃあ次の人ここ座ってたの、あ、じゃあこっちでは、はい、よく見える位置に行ってここに落ちるからね、自分でじゃあ3日言うんだよ。はい、ありがとうございます。